分かりやすい説明と福山市北部に所有する100区画以上の自社分譲地で土地の取得から住宅の建築入居までをワンストップで行える株式会社明和の藤井俊彦です。今日は3月21日月曜日祝日です。祝日ですが、弊社の協力業者さんはお仕事をしていただいておりました。お引き渡し直前の物件のエコキュートの取り付けや、長らくトイレの納期未定だったのが、トイレが搬入されましたので、そのトイレの取り付けなどを今日は行っていただきました。朝から皆さんに協力していただいて、無事に今日も一日を終えることができそうです。福山市の不動産情報などは弊社ホームページ福山市明和でご検索ください。お問い合わせは公式 LINE アカウントからお気軽にお問い合わせください。